むずいよな、これサムネって。はい、どうもこんにちは。今日の企画はですね、サムネとか、あの今のこの食材とか見てもらったらなんとなくわかるかと思うんですけれども、バーガーキングさんのね、ワッパーを使ったチャレンジを行おうかと思っています。今回僕だけじゃなくて、ちょっと今こっちにいないですけど、ドラコくんの方もね、一緒にチャレンジしていくので、ドラコくんの方はドラコくんのチャンネルでご視聴いただければと思います。で、一応今日のルールが、バーガーキングさんのワッパーを10個、どれぐらい食べれるかっていう挑戦でして、一応公式のサイトによると、ワッパーのグラム数が1個 280g なんで、一応10個で 2.8 キロですね。で、これをじゃあちょっと何分で食べきれるかという挑戦を行っていきたいと思います。で、もちろんテロップにも記載があるんですけれども、大食いとか、早食いチャレンジっていうのは、かなりね、危険なものになりますんで、真似しないようによろしくお願いします。詳しくはまた概要欄とかテロップの方にもお聞きしておきます。はい、てなわけで早速チャレンジを始めたいと思います。
感じで終わりました。じゃあの結果僕の方は、まあ、皆さん分かってると思うんですけども、アンドロップ君の結果の方はあのドロップ君のチャンネルでご覧いただければと思います。はい、いかがでしたか。プレッシャー怖い。もう本当にもう本当に皆さん、あの無理だけは禁物ですからね。本当だ、もう早く本当にワッパ1個でいいから。ダメダメダメ、あんまいっぱい食べちゃうの。美味しいものはいいと思いますよ。じゃあ本日もご視聴ありがとうございました。また動画見てください。よろしくお願いします。よかったと思ったらグッドボタンもお願いします。動画撮ってんの？